三角印4番から9番ニュースに並んでお待ちください。またご乗車の際お近くのアイコンタクトに雨が十分ご注意ください。まもなく2番乗り場へ37分発列車が危ないですから黄色い点字ブロックまで下がりください。列車通過いたします。大変危険です。黄色い点字ブロックまでお下がりください。